こんな巻き売ってないもんな、こんなカッチカチの。ね。市販のせいさ、皮付きのあの硬いのもあるけどさ、うん。それでもこうはいかないでしょ。いかないよ。こんぐらいカチカチじゃないと。あれはね、もうすぐ燃えちゃう。結構やっぱこんな感じじゃない。これと比べるとやっぱりまだまだが。で全然まだまだもこんな巻き売ってないもんね。売ってないよ。だから拾わないとダメだよね。なんかこういうの拾った木じゃないからこうはいかないんだもんね、うん多分ね。あ、すごくいい色になった。なんだ、鳥だ。飛んでる。森の中飛んでる。すごいね、よく見えるね。見えないの？え、鳥見えた？見えたよ今。あ、見えない見えない。見えなかった？うん、マジで？音だけ。今も見える？今は見えそのない。辺飛んでるんじゃないの？めっちゃ近い。ずっと止まってるよ。あそこで止まってない？近くない？近いよ。見える？そう見えない。そうそこで泣いてるよ。こっち向いて泣いたね今。マジで？こっちに声が来てる。ほら。あったけー。結構外れるね。うん。大丈夫かな。大丈夫だな。音がいいね。なんかさ、元旦のさ1月1日のさ、あ、わかるわ。天宗神社ね。天宗神社の音するよねこれ。天宗神社あそこ外れまくるからね。めっちゃ外れてるよねああそこ。そこめっちゃ外れるよね。めっちゃ外れてるよね。でめっちゃ暖かいよね。そう、めちゃくちゃ暖かい。こわかるわ。うやってね、ヒートポイントね。もうやってるともう超暖かいよね。いっぱいやりたくなっちゃうな。薪が無限にあったら俺めちゃくちゃもうこの岩の高さぐらいまで多分パンパンに積んじゃうわ。それをやってやっちゃう。それキャンプファイヤーって言うんだよそれ。そこまでやっちゃうやつだ俺。俺がその木を手にしていたら全部やっちゃうわ。高須の木だからさ。高須の木だからさ。これ手は出さないけど、もしそれ俺のものだったら全部入れちゃう。何も考えずに。どんどん入れちゃう。多分そういうタイプ。マジか。いやチェって言っちゃう。そのだってこの木の高さまで積むっていう計算だもん。今俺が持ってそうだよね。俺が今薪を高須と同じぐらい持ってたら、その石の高さまでパンパンに積んじゃう。絶対ダメなやつ。4段タワーぐらいにしちゃう。のけだ。最後の生き残り。最後の生き残りまで。一回行くぜ。まずここに生クリームをホイップさせる。全部使う。全部しちゃう。こうしてもあれだもんね。これ泡立つまあもうサイズ的なこと。泡立つ。あ、もうクリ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 やってきてさ。めっちゃ温まるねこれ。めっちゃ固まるね。これはいいわ。いいね。
めっちゃ燃えてるじゃん。前より全然暖かいし。何よこの燃え具前トライポッドでやってる時さ、合。トライポッドの下に足入れてもここまで暖かくなかったもん。ねえね今この遠さであのトライポッドの3倍ぐらい暖かくなる。あったかい。あれか、下が地面だからトライポッドよりも残るのか。もっとそうか下からも空気入っちゃうじゃんあれ。そっかそっかそっか。だからこんなに炭も残らないんだよね。やっぱ下が地面で土が温められて、なんかさ保温効果みたいなのもありそうじゃない。確かに。この曲がり一体がね、今。土も暖かいからさ、その熱がこもるからこんだけ高温なんだな。